はい、こんにちは、人です。今日ですね、こちらリニューアルした焚き火台ですね。こちらの使った焚き火台でちょっと実際に炭焼きをしたいと思います。今日ちょっとこの鉄板は使わない状態でこちらですね、こちらでやっていきたいと思います。組んでいきたいと思います。これ使おうか。じゃあこれで組んでいきたいと思います。はい、こんな感じで組み終わりました。じゃあちょっと着火します。よいしょ。入れます。
感じ燻製ができると。ああ、そうやろね。匂いつけばいいもんね。あー、ごめん。お水やった。これ水通しかちょっとごめん。あ、いいよいいよ。大丈夫大丈夫。気にしない。気にしない。これいきます。さっちゃん、お皿持ってきていいよ。お皿。あったさささ。しまった、ちょっと焦げた。はい。以上。炭焼き。どうぞ。塩。全部塩。かけた。一応持ってく。ここにあるよ。はい。それと堀西も持ってきゃ。はい。
てやってます。はい。先ほど持ってきてきてください。お皿持っといで、はんちゃん。よはい、ということで1個いただきます。うん、うまい。